画面越しの YouTube ユーザーの皆さん、こんばんは、オピラです。はい、ということで、今回なんですけど、僕の名前、矢印上、面白いことあって、もう完全にスカったわ。うわ、もう完全にスカったわ。恥ずかしいわ、もう。もうごめんなさいですよ、もうちょっと。今回の企画なんですけど、僕の名前が矢印面白いこと、言いますということで、僕の上になった人が面白いこと言いますという無茶ぶりをね、無茶ぶりをやるという回なんですけど、すいません。初手謝罪って。はい、そんな感じで。大丈夫です。一応4回ほど、スタミナ切れる4回ほど、やっていこうかなと思いますので、気長に上の人がね、面白いこと言ってくれるので、他力本願な動画なんですけど、上の人にね、全部任して、やっていたらいいなと思います。完全に持ってかれたんだけど、残酷な天使の手札ということで、1曲目、プレイしていきましょう。この曲、別になんか、印象としてはむずくないよね。うん。あ、今思い出した。難所、ここ難所だわ。サビ前。こちら緑だよ。あ、よかった、今。なんとか切り抜けれたんですけど、今の場所難所でした。はい、こんな感じで。いや、今のところ、僕だけっぽいよね。もう、チラッと今見たけど、今、チラッと左上見たけど、僕だけだよね、コンボ素材になったら。他力本願のね、もう企画中なんで、別に僕、フルコンしようがしまいが、別にどっちでもいいんですけど。はい、そんな感じで、ありがとうございます。これで終わりだよね。最後のところも、難所っちゃ難所だけど、25なんで。はい。ということで、ありがとうございます。早速2曲目、面白い人が出てくれることをもう祈りましょう。はい。ということで、マッチングありがとうございます。矢印上、面白いこと言います。はい。ということで。はい。あ、だから、明日の夜空やっちゃった。明日の、ごめんなさい。もうなんかもう、テンパってんで、ね、もう、ちょっと企画倒れになんないようにね、ちょっと頑張っていきたいなと思います。ナナシーさんかな。面白くない。ナナシーさんかな。面白くない。俺しか選んでないし。なんかもうほんとごめんやで、これ。マジごめんやで。ナナシさんになんか迷惑が。ナナシさんハード選んだ。ちょっと、もうありがとうございます。ハード選んだことによって。企画倒れなのかな。この企画面白いと思ったんだけどな。待って、乗ってますけど、明日の夜空選んで、なぜ僕が明日の夜空を選んでしまったのかも、これじゃフルコンできる自信全くないんだけど。ね、全くないんだけど。はい、ということで、2曲目、明日の夜空紹介編プレイしていきたいなと思います。マジでこれ、26中でも難しい楽曲を、まさか自ら選ぶことになるとはね。あ、ちょっと待って。はい、ということで、マッチングありがとうございます。先ほどは失礼いたしました。はい、もう謝るっていう。さあ、上の人面白いこと言います。ちょっとという。と、大してやな。大丈夫かな？イエスマンドリームとか、ないの二重楽曲じゃん。マジで、もうトットさんがね、もうこれでない。トットハード。これもうオチ持っていってくれたんじゃないんでしょうか。一緒にキラキラドキドキさせていただきますということで。カシュミ一緒にね、もうキラキラドキドキですよ。あー、上の人、どうなんだろう。なんか、本当に面白いみたいな名前がね、わかる。ごめんなさいね。僕が考えた企画だけど、もう完全に他人任せ、もうほんと、他力本願企画なんで。今、3曲目でしょ？次の対バンの時に、面白い名前の人出てくれることを祈りましょう。今さ、ずっとプレイしてるわけなんですけど、左上でさ、さっきのトットくんがさ、ハード選んだくせにさ、さっきから、どんどん切ってるのめっちゃじわるんだよね。めっちゃ早いから、あの子切るのめっちゃ早いから。今この46？ あ、切っちゃった。僕さ、今もう結構トットくん見ながらさ、プレイしてるんだけど。なんかもうこういうこと言っちゃいけんもんね。はい、そんな感じでフルコンボさせていただきました。ありがとうございます。絶好調ということで、トットくん、ちょっと待ってね。トットくんがどんくらい切ったのかね。この子、今僕ん中で動画内で英雄だから、めっちゃオチ作ろうと頑張ってくれる英雄なんで。はい、ということで、トットくんミス16。もう、頑張って、多分ね、僕のため、元下手とかじゃないんですよ、この子。めちゃくちゃうまいと思う。で、僕のために、落ちろね、上の人面白いことしてくれるって言ってるから、多分、いっぱいハード選んだり、なんかもういろいろ試行錯誤してくださいました。ほんと、ご協力感謝いたします。さあ、ということで、マッチングありがとうございます。ラストということで、落ちは、あはは、スカッター